おお、ここはどこ？ここは浦添ショッピングセンターで、ダイソーで2024年年間スケジュール代理110円で、これ蛍光灯 LED ランプですね。初めてだな。これスターターもついてるって言って、このスターターもついて300円ってなってたんだけど500円です。いや、これより短いやつが300円で勘違いして、まあいいや。 LED ランプスターター付き、これで年間スケジュール110円以上。フィニッシュ。ムーンウォーク。いや、この曲があるからかっこよく見えるけど、曲がなくてフィニッシュ。